したあ、これ全部いけそして3人目が敦賀太郎さんなんですが、正直鶴瓶さんのご長男でいらっしゃいます。映画「鉄腕アトムメタル」シティに出演されています。鶴瓶さんの本名が敦賀さんですね。あ、そうなの。太郎君の名前で女の子がもらってる。私は鶴の学さんです。これね、本名。違うね。資料本も期待でしょうな、これじゃあ。森田さんが露出系してるのかしら。